お腹すいた。ブレスユー。うわ、咳です。そう、最近咳かくしゃみかがだんだんわかんなくなってきたの。嘘でしょ。私のさ、くしゃみって割とちゃんと、あ、くしゃいって言うじゃん。あ、思い出してる思い出してる思い出してる。私の中のね、見分け方が、咳してる時は、ヘイぐらいで、くしゃみの時が、へっくしゃいのイメージなのね。うん。でも最近その、ヘイが結構長いから、今のはくしゃみ。どっちだみたいなこと。あれ、待って、今のどっちだっていう。くしゃみの後は、うん。くしゃふわーって言う。オッケー、ファーがあるのね。あーって言う。オッケー、オッケー、オッケー。一個増えるわ。あ、一回ぐらい続くくしゃみを。そこまでいかなかったら、咳ってことで。